それではこれから色を塗りますので設定を行います。まず羊イラストのレイヤーを選択しておきます。それで一旦閉じます。続いて色を塗る方法は2通りあります。塗りつぶす方法とグラデーションをつけながら色をつけていく方法がありますので、その2種類を行いたいと思います。それでまず設定を行います。ツールバー一番左のツール選択ボタンをタップして、上から2番目のマジックワンド自動選択ツールを選択して、機能を選択しますので、左から2番目のボタンを押して境界はカラーを設定します。スライダーのパーセントは 32%前後でいいです。指定レイヤーを選択します。そして3のレイヤーを選択します。3のレイヤーになっておりますので選択して閉じます。そして右上のバーの中央のブルーのボタンのタップして、意外したラインの上に選択タップします。自動選択ですので、1回タップしますと全体が自動的に選択されます。それではまず周囲を塗りますので、レイヤーを7を選択して閉じます。そして塗るツールを選択しますので、ツールバー一番左のボタンをタップして、下から3番目の塗りつぶしボタンを塗りつぶしボタンをタップします。続いて機能を設定します。このままの状態でレイヤーは7になっておりますので、7を選択して閉じます。そして色を選択します。少しグレーにしたいと思いますので、グレーを選択して閉じます。そして今自動選択した内側にこのように色を塗ります。そしてさらに塗りつぶしではなくブラシをしてグラデーションにしたいと思いますので、設定を行います。